皆さんこんにちは。沖縄羅針盤パーソナリティの富田恵です。今年はドラゴンフルーツが我が家の庭で大豊作です。もうすごくたくさんなってですね、美味しいんですけど、最近母から聞いてびっくりしたんですが、よくお花なんかがね咲くときっていうのは1日15日が多いよという話を聞いたことがあるんですが、ドラゴンフルーツの花もですね、本当に1日15日にちゃんと日を合わせて咲くんですね。そして咲いてからしばらくすると小さな実がなって、そしてだんだん大きくなって、もうすぐ食べ頃だなって思うとですね、とっても嬉しくなります。こうして季節が巡ってくることの幸せを感じますね。さあ、沖縄羅針盤5時までお届けいたします。どうぞお付き合いください。那覇空港のどこかにあると噂のコーラルラウンジ、今週は株式会社マーケティングフォースジャパン代表取締役社長の横山秀樹さんと、ラウンジ常連客で沖縄大学地域研究所特別研究員の島田克也さんとのおしゃべりです。横山さんは1962年生まれ、東京のご出身で生粋の江戸っ子を自認されています。大学卒業後、1985年にマーケティングフォースジャパンに入社。スーパーやコンビニエンスストアへの食品営業を担当し、流通向けマーケティング商品の開発を手掛けました。そして2005年に現在の代表取締役社長に就任されています。株式会社マーケティングフォースジャパンは年商25億円。生産、流通、そして販売までトータルで支援コンサルティングを行う企業です。親会社であるサラダ油の日清のマーケティング業務をベースに、日本の食品を全国世界に販売促進を展開しています。今回は沖縄特産品の日用品化に向けた提言をしてもらいました。それではどうぞ。3年ぶりに横山さんとコーラルラウンジお話できます。今日もありがとうございます。そして沖縄大学の学生たちに講義、わざわざ週末に来てくれてありがとうございましたね。はい、こちらこそありがとうございます。1時間話してもらいましたけど、分かりやすかった、僕も勉強になった。あ、そうですか。いや本当にマーケティングとは、はい、ライバルは誰なんだと、はい、お客様は誰なんだと、この2つしっかりしてればいいんだと学生たちに、これを聞いてマーケティングができるかって、それはまた話は別だと思うんですけれども、結構この2つが長年この仕事をやってきて最も重要であり、かつ、なかなかできそうでできないことなので、そこが学生の方に分かってもらえれば嬉しいなと思って。沖縄全体を考えるときもライバルは誰だ、そうです、ね、お客さんは誰だ、そうですね、そう思います、うん、ここをどう捉えるかによってやるべきことってすごい変わっちゃうじゃないですか、うん、でお客、そういうこと、本当にライバル、沖縄のライバルが、海外なのか国内なのか、同じ、インバウンドにしても何を持ってくるかによってまた話がらっと変わるでしょうから。で最近の発信は、沖縄の物産の特に食品の全国展開、外への展開過渡期で早くギアチェンジしなきゃいけないよというメッセージだというふうに私理解していますが、はい、ギアチェンジというよりも、物産店とか、アンテナショップでの販売とかを否定しているわけではなくて、もうこれ以上多分伸びないんじゃないんですかということと、それから、安定も多分非常にしづらいので、そう考えるともう一つ軸を持つべきなんじゃないですかという提言ですね。ですから今から20年前に銀座有楽町の和下ショップができて、すぐその後に今度北海道の札幌プラ、北海道プラザができて、今でも中央区だけで30超えてますから、で中央区の中で物産展巡りサンプラリーとかあるんですね。でそういう状況の中で、今和下ショップの隣にも高知県のショップもありますし、向かい側にはいろんな道府県のがありますし、そういう意味ではもう他の県も散々そこをやって、じゃあかといってそのマーケットが大きくなってるのかっていうと、そんなこともなくて、でそういう意味ではもう、
都会にいながら地方のものが手に入る、特殊なものが手に入るというのが沖縄北海道に独占している状況がなくなってしまったので、そこもですからもう当然頭打ちになっているところだと思います。うん、それこ その海外に行っても、あ、シンガポールや香港や上海でも各県が出ていって、あの、同じことになっていて、沖縄もその一つでしかないんだと。そうですね、もうまさにそういう状況だと思います。それをまず理解することが必要ですよね。はい、ですから沖縄の中ではなぜか沖縄出ていったら沖縄だけがやってるんだというふうに思いがちですが、あの、そうするとそこから抜け出すということにおいては、はい、その定番化という、はい、その日常の、あの、生活の中に沖縄商品が入っていけるかというところですよね。はいはい、ここはまだまだですね。そうですね、入っていけるものもたくさんあると思うし、これから新しく入っていけるものを沖縄ならではのものを作っていくことも十分できると思ってます。そこにはまだかなりの余地があるというふうに思ってます。例えばゴーヤで言いますと、うん、もう今どこでも作れるので、多分宮崎県とか鹿児島県にもすごいシェアが高くて、関東ですと千葉県でも作ってますし、新潟でも作ってますし、そういう意味では沖縄のゴーヤでなければいけない必要性がほとんどなくなってしまったので、沖縄のゴーヤが入ってくるのは5月の上旬ぐらいまでの他のエリアができる前までの期間で、その後一番のハイシーズンになると沖縄のゴーヤって入ってこないんですね。逆に沖縄もですからそこら意識されてもそのシーズンの生産量はかなり落ちてると思うんですけども、でもこれはすごいもったいないことで、沖縄が一番最初にやり始めたにもかかわらず、後出しじゃんけん的に負けてる商品がたくさんあって、これなんかも、例えばですけど島ゴーヤって売れが良かったものをですね、普通にゴーヤとかで売っちゃったもんですから、ですから他の県はどこでもゴーヤって入れちゃうじゃないですか。それそういえばそうですね、これを間に合いませんかね。あ、今からでも十分間に合うと思いますよ。その戦略を授けてくださいよ。結構あちこち言ってるんですけどね。なってませんね。だって島ゴーヤっていうふうに言い切ってしまえば、うん、これは他の県で作ったものは島ゴーヤって言えないですからね。でそこで、島がつくものって島らっきょうにしても島ぞうりにしても、もうあちこちで使われてるんですから、なぜゴーヤで、ゴーヤは多分沖縄発のもので沖縄にしかなかったものだ、あ、沖縄にしかなかったというか沖縄独特のもので、多分島ゴーヤっていう必要もなかったんじゃないかと思うんですね。そういうことを踏まえてこれから その首都圏戦略やそのアジアに向けた戦略、あの横山論を聞きたいですね。沖縄というブランドをマーケティングしていくという立場、一つには、ゴールを、日常使いに持っていくっていうゴールを新たに、ちゃんとセットしましょうねという話ですね。でこれ全ての商品がそうなるとは限らないですが、そこから逆算していったときに、一つは物産展とかフェアっていうものは、お祭りですので、そこは、将来その定番化してもらうための出会いの場としての価値はありますよねと。ですからお祭りとして売って終わりって話じゃなくて、出会いの場としての価値を認めましょうねっていう話だと思うんですね。それから、どうしても離れてる場所に沖縄あるのでコストの問題があるじゃないですか。で果たしてその時に、沖縄で本当に生産しなければいけないのかどうかっていう、メイドイン沖縄なのかメイドバイ沖縄なのかという2つの軸をちゃんと持つべきなんじゃないかなと思います。メイドバイ沖縄とか、はい、もう少し説明してください、具体的に。例えばじゃあドレッシングを例にとりましょうか。ドレッシングを例にとったときに、沖縄に来ますとタンカンドレッシングとか、シークワーサードレッシングとか沖縄ならではのこのドレッシングがあります。でこれお土産品でよく売ってますけど、でこれを物産展で持ってったときにですね、まず瓶とかも内地から持ってきて往復で物流コストがかかってます。お酢とかも油とかも沖縄県内では生産してませんから、それでは全部二重のコストでかなり高くなるじゃないですか。でも日常的に使うっていうのはお土産品とかプレゼントじゃないので、なるべくコストもリーズナブルとかいいに決まってるわけですから、そうすると、大消費地に一番近い、例えば東京なり大阪に近しいところで委託生産で作ればいいと思うんですよ。ただし、そのレシピは沖縄県の会社が作るべきであるし、差別化の中心となるシークワーサーとか単管の原液とかそういう原材料を沖縄から持っていけばいいと。そう、間違いなく理論的にはコストをそっちの方が安くできるはずですよね。これがメイドバイ沖縄です。原料のエッセンスをしっかり沖縄のものだということになっていて、あとレシピも沖縄で、レシピもで、ブランド管理も沖縄です。作り上げるのは消費地の近くでいいじゃないかと、はい、そうすると大きくなっていく展開になるんですね。はい、だって携帯電話だって食品じゃないんですけど、iPhone がアメリカで生産なんかしてないじゃないですか。それと同じことになっていく、はい、でそれにはすごく強いブランド力、沖縄というブランド力が、はい、
あるということが前提だと思うんですけど、はい、そこはまだ生きてると、あると思います、十分あると思います。他の県とは明らかに差別化されたものを持ってますから、これあのそれこ その沖縄ファンもいてくれる、特に首都圏などはそういうことが有効になっていくだろう、はい、アジアどうしたらいいですか。アジアは今度は逆に、沖縄が亜熱帯なので産物が被るんです、内地に行きますと、福岡にしろ大阪にしろ、関東にしろ、取れるものが違ったり特産物が違うので差別化はしやすいわけですけども、アジアに行きますと、マンゴーにしろパパイヤにしろ、いろいろな産物がですね、被るんですね。なのでそこの難しさがあって、でここを、今日学生さんにお話しさせていただいた、お客様は誰でライバルは誰なのかというと、カテゴリー認知がありますから、例えばマンゴー一つとってみても、アジアで売ってるマンゴーと沖縄の宮古島で売ってるマンゴー、味は全然違いますし、でも値段も全然違うわけですよね。でマンゴーっていう認識が両方持ってらっしゃいますから、その時に、同じマンゴーだって言った時には値段がもう何倍も違うわけですから、これ売れないですよね。カテゴリーを知ってるからこそ、これを北海道でウニやイクラ持っていきますと南でウニやイクラ取れないですから、そういう意味ではカテゴリーにさせるのは非常に難しいですけれども、差別化は明快であると。なので、ライバルがあるとお客様誰なのかっていうことを発想し直せば、逆に同じカテゴリーで被ってるからこそ勝負はしやすいと思うんですよ、うん、それはあの勝負していく時期に入っていってますよね、はい、そのお手伝いも、はい、あの横山さんにはしていただいてると思うんで、はい、なので、まあ、なかなかうまくは言ってないですよ、我々の力だけでそんなことできるとは言えないですけど、でも香港に行きますと、もうご存知のようにイチゴのあるブランドはですね、もう徹底的に売られていると。で、そのブランド以外はもうイチゴじゃない、日本のイチゴじゃないぐらいの扱いになっていると。ところが日本で流通してないのは B 級品 C 級品もそのブランドで売られているんですね。でそれと同じように例えば沖縄のマンゴーっていうものが、そのようなポジションになった時に、マンゴーの輸出なんかと言いますとまだ宮崎なんかあんまり輸出しないんですから、ということは物流コストのことも考えて、ハブ事業のことも考えたりすると、今沖縄のマンゴー持ってて売れるかったら値段高すぎて全然売れてません。それが正直なところですけども、イチゴみたいなことになることは時間をかければ十分可能なんじゃないかと思います。逆にあんなマンゴーを外国の人が作るとはとうとう思えないですから、まだまだあれの競争意義はありますね、はい、今年はちょっとマンゴーね、あの、量が出ないんでものすごく高止まってるんですけどね、はいはい、こういう時はどうしたらいいですか。あでも一方で、毎年後半の方になってくるとそうは言ってもあそうなんだっていう話が出てきます、うん、あとはあれですよね、加工品とかそういうのどうしていくのかっていう話が、大切なんじゃないかと思います。あのフレッシュなマンゴー自体はもちろんそれによって出来高によって大きくぶれますので、今例えばこの間もうマレーシアの方がお越しになっていて、沖縄ある食品メーカーさんのマンゴープリンターと感激してましたよね、うん、こんな美味しいマンゴー、アジアにもたくさんですけど、こんな美味しいものを作れるのは日本人しかいないって言って大変感動されてましたね。マンゴーね、マンゴー、沖縄というものをどう認識してもらうかを、あの自分の場合の例を見ながら沖縄ブランドと沖縄への評価みたいなことをお話しいただいたんだけども、自己表現の価値、そうですね、あのこれはあの僕が今沖縄の仕事で一番大切だと思って出ることは、今日も学生さんにお話させてもらって、今人口減少の局面に入ってきていて、各地方都市農村部にはすごい大変な時代を迎えようとしていると。でこの中で、最初高知県の知事が、いや地産地消なんかもうできない、地産外消だと、地元には人がいないって始まったわけです。ここら辺から今言ったようにアンテナショップブームとかが今地方創生そうなってくるわけですけど、で北海道と沖縄は特別だと思います。そういう意味では、南の端っこ北の端っこということで、日本人から見ても特別なエリアがありますし、外国人から見た時も、特別な部分がそれであったりとかということで、観光にしろ物産品にしろ非常に分かりやすいところがある。でここがもし、ここもでも北海道も過疎化が始まってますし、沖縄も人口は増えてますけど農村部とか農業はどんどん減ってきてますし、そういう意味ではここがもしうまくいったからといって他の県がうまくいきますかって言ったら、多分他の県の方がそれは北海道だから沖縄だからっていうふうに決まってるんですよ。でもこれだけ有利な環境にある北海道沖縄ですら、農村と都市の関係とか、
まあ、人口は一時期減るのは致し方ないと思いますけど、そういう意味ではその新しい再生地方創生ができなかった時に他の県なんかできるわけないと僕思うんですね。だそういう意味ではたまたま沖縄とは古くからのご縁もありますし、これだけ恵まれた環境の中でそういう仕事をさせていただいているので、これはもう何が何でも成功して、でできればこれのエッセンスを他の県でも生かしてもらえるかなと思ってます。横山さんは沖縄との付き合いがもうその領域まで入ってこられてるわけです。そこは自己表現自己実現の部分の、はい、まさにその沖縄を舞台に実現してみようと思っていることを、はい、これ短い時間で喋るというのはあれですが、ぜひそこを、一つにはですね、沖縄今直接は本当にあまり関与できてないんですけど、沖縄の農業の在り方を変えることができたらなっていうふうにすごい思ってます。っていうのは何度も言いますが、沖縄県には沖縄県ならではの産物がたくさんあるんですね。でこの沖縄県ならではの産物があるんですけど、今担い手がどんどん減ってきてますし、北部の方では耕作放棄地も非常に増えておりますし、離島の方でも離農する人が非常に増えてます、そういう意味では、産物が確保できない。これを、今日学生さんに言いましたが、アセロラなんかものすごい需要があるのに生産が追いつかない、だからそれ農家がやってくれる人がいない、これどういうふうにやったらそれができるのかって、僕は先ほど言いました農業っていうのは忙しいシーズンと暇のシーズン差が激しいので、忙しいシーズンには都会の人間が手伝いに行けばいいと思ってるんですけど、そんなようなことで新しい農業と都市との関係、農村と都市との関係性とかが出来上がるようなことが沖縄だったら、ある意味で限られたエリアだからこそ成功する可能性高いと思うんですよね。新しい農業と都市との関係、そうです、もしくは観光客でもいいかもしれません、うん、それが融合されて生産量も上がって、それがまた産物になったり加工食品になったりしていって経済を支えていくような循環が沖縄だったらできるんじゃないかなというのを勝手に夢見てるというで、沖縄は それの実現可能性は高いところだと思って、ここで実現してみようと思っておられるわけですね。そうですね、そのいつも物流コストの問題が出てきますけれども、確かに本土に送るときには物流コストの問題がありますけれども、アジアに持っていったときには物流コスト上に非常に有利なところにあるわけですから、でアジアでその日本の生鮮食品、野菜とかってものすごい付加価値高く認められていますから、そういう意味では、無農薬で作ることができるとかいうことを考えているときには全く違う景色が見えてくると思いますね。私たちの沖縄に本当に身近にある、例えばゴーヤーだったりマンゴーだったりアセロラだったり、とってとても美味しいものなんですけれども、なんかこう身近にありすぎて、そのものすごい価値みたいなところをもしかしたら見えてないところもあるかもしれませんね。本土に持っていくとやっぱりね、コストのことをちょっと考えたりしますけれども、いやいや沖縄はアジアに近いじゃないかということで、日本の生鮮食品が注目を集めている今、沖縄の農業、沖縄の農作物っていうのはまだまだ大きなチャンスに恵まれているんじゃないかなというお話でした。島田さんはお話を終えて、相変わらず重度の沖縄病患者の横山さん、今年もなんとですね20回は沖縄に来ることになりそうというお話なんですが、せっかくなのでまた一緒に新しいプロジェクトを始めるご相談も始めているそうで、そのお話はまた次の機会に伺いたいと思います。今週のコーラルラウンジは株式会社マーケティングフォースジャパン代表取締役社長の横山秀樹さんと、ラウンジ常連客で沖縄大学地域研究所特別研究員の島田克也さんとのおしゃべりでした。めぐみのあしゃぎだよりのコーナーです。今日はですね、素敵な行列の参加者募集のお知らせですよ。南城市が誕生して10周年なんですけれども、4年に1回の祭り今年開催されます。第3回南城市祭り、その PR と安全祈願を目的として、世界遺産のセーファー宇滝の前で聞こえ大きみの行幸を模したプレイベントを実施します。それからこのお祭り初日に上演される創作歌舞劇聞こえ大きみのおわら織によ、においても聞こえ大きみが、ね、この行列を行うシーンが実施されるんですけれども、このおわら織っていうのは琉球王国時代にセーファー宇滝で行われていた聞こえ大きみの就任儀礼のことなんですね。おわら織の一行は首里城を出発しまして、ハエバル、大里、佐敷間切りを通過してセーファー宇滝に到着して、夜中にですね就任の式典を執り行っていたということで、この儀礼はですね15世紀の後半から
およそ400年にわたって執り行われたと言われている大変歴史ある行事なんですが、その参加者、なんと行列参加者80名を募集しているそうです。華やかな流装に身を包んで琉球王国時代の一大行事を体験できるまたとないチャンスです。コスプレ好きっていう方もいらっしゃるかもしれませんし、こうしたちょっと歴史好きという方もいらっしゃるかもしれません。ぜひ行列参加してみたいという方はですね、もうすぐ締め切りです。8月の12日金曜日が締め切りとなっておりますので、興味のある方は南城市役所企画部商工観光課、電話番号 098-946-8817946-8817番にお問い合わせください。どんな役に当たるのか、きっとね、行列でもいろんな役の方がいらっしゃるかと思いますが、私もこれちょっと見に行ってみたいなと思っています。参加したい方ぜひご応募ください。えぐみのあしゃぎだよりのコーナーでした。沖縄羅針盤のこれまでの放送はインターネットを利用したポッドキャストでも配信中です。ラジオ沖縄もしくは沖縄羅針盤と検索してホームページからアクセスをして、ポッドキャストでいつでもお楽しみいただけます。また沖縄羅針盤のホームページでは、私富田めぐみやコーラルラウンジ常連客の島田さんのブログも公開中です。さまざまな情報を発信していますので、ぜひこちらもお時間のある時にチェックしてみてください。沖縄羅針盤、今週も最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。そろそろお別れのお時間です。パーソナリティは富田めぐみでした。それではまた来週。